見えてるのかな。今日はなんかまた雨が降っちゃったから、畑で作業やりたいんだけど、とりあえず耕運機のオイル交換だけはしちゃいたいから、それをやりに来ました。ちょっと雲の巣がすごい。さあ、ほぼ手入れ何もしてないからちょっと心配だけど、どこだっけかな。説明書も何にもなかったから、なんかどうしようかなと思ってネットを調べてたらなんかネットのどこだっけかな、このホンダのホームページにこういうね、取扱説明書載ってたから PDF のやつなんだけど、ここにオイル交換の仕方があるから、ここでドレンボルトとかの場所とか、オイルが何リッター必要とか、そういったのがわかるかな。38ページ。飲料あった。オイル給油キャップの下、これだ。ここにあるんだ。ちょうどカメラの PD ね。ここにエンジンを停止し、点火プラグキャップを外します。点火プラグキャップって点火プラグキャップは別に外さなくていいんだよね。点火プラグキャップ外しちゃまずいでしょ。だってそんなに普通にここだけ外せばいいと思うんだけどな。そうだね、とりあえずここ外してオイル何リッターとか書いてないから、もう目分量かな。そうだね、ゲージを確認しながら、多分1リットルぐらい入んないのかな、このサイズだと。でもうやろうと思って、これだいぶ前に1ヶ月半ぐらいかな前に買ってきたやつ、ちょっとなんか心配だけど、これね、なんかそのまま捨てたりとかできないもんで、これに入れてやると家庭用のゴミとして捨てていいみたい。ちょっと一回開けてなんか様子見たもんで汚いけど、これにバーって入れればいいんだよね。トレーを持ってこなかったからどうしようかな。なんか使えそうなの探してくるかな。いいのがあったけど、これ入るかな。これ溢れるパターンかな。溢れてもこうやっていけば大丈夫かな。よし。でちょっと試してみたかったのが一つあるんだけど、試してみたかったっていうか使ってみたかった。これもコストコで買ってきた。なんかいっぱい入ってるから、たくさん使った方が、たくさん使っちゃわないとなんかもったいないから、ちびちび使うよりも。お昼だ。5ミリだけ
と思うんだよね。同ミリで、同ミリじゃねえか、12か。うん、12だね、ぴったり。満タンかな。お前ちょっと足したかな。絶妙な角度だからこれが外れればいいのかな。よし、さあバイクも車もそうだけど、この外す瞬間が怖いよね。バランス悪いな。なんだこれ。ねえ、一気にいるんだね。真っ黒、醤油みたい。あ、なんか足りそうかも。な、よし、いいかな、多分。今回買ってきたオイルがこれホンダのウルトラホンダウルトラ U とかっていうオイルで、なんか発電機とか芝刈り機、高温機ポンプ、なんかそういう、なんだろうな、バイクとか車とかあんまし高回転になんないやつに向いてるのかな。そんな粘度が高くないんだろうね。 10W30、別に普通にこの辺なら大丈夫でしょ。北海道とか行っちゃうとまあわかんないけど、まあ別にそんなにマイナスの温度でとか超低い温度で高温機使う時もないだろうし。あとなんだ、超高温になるほど高回転まで回んないしね。なんかすごい回るんだったらなんか
上が40ぐらいあってもいいのかもしれないけど、なんか取り抜きた。見たっけ？違うな。これあれだね、入るかな。あ、いけるね。うん、取れた。うまく入んないかな。ちょうどいいかな。うん。さあ、どうでしょう。うん。